にします。これバンにしますわ。はい、マジで言ってる。はい、飛びます。3、2、1、同じ。うーっ、うっ、うっ、飛んだ。うん、飛びました。ごめんなさい、もうごめんなさい、大丈夫です。お疲れ様です。お疲れ様です。お疲れ様です。ちょっとお邪魔していいですか。すいません、お邪魔やばい。お疲れ様です。マジ飛んだね。そうなんですよ、そうなんですよ。こいつ飛びました。すごいで、文句があって、はい、そのすぐ飛ぼうみたいな、すごいありがたかった、はいはい、そうですね、スケジュール。もうすぐさ、3、2、1みたいな、もう飛ぶんだみたいな、こっちからしたら、あ、頑張れ頑張れみたいな、それは、はい、うわー無理だー。あー、マジー、ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って、待って、ごめんなさい、ごめんなさい。これは一回飛んだ、飛んだ。あ、一回怖かったやつですね。怖がってるのが、ああ、そう、飛んだみたいな。それはそうっすよね。映像見てないから。だって普通だって映像だって一緒に見せますもん。テレビ電話とかの方が普通ですもんね。持ってたんですもん。いや、特殊な、あ、そうなんだ。つけたから、そのままもう電話と繋げるようにして、やりました。なんかもう、なんか大丈夫です、大丈夫ですみたいな、すぐ聞いたし。いや、もうパニックってた、聞いてた、パニックってて、なんか自分が聞きたいのに、もう忙しいっすよね。お疲れ様です、忙しいっすもんね。言ってやな。ありがとうございます。お久しぶりです。めちゃくちゃに動画出てたんで、ありがとうございます。割とちゃんと心配してて、ね、結構やばめ、まあ、割と、まあ、ちゃんとやばいです。いや、マジでトミーさんもカナさんも LINE くださったんですよ。しがちで冗談抜きでちゃんと泣きました。いや、ちゃんとに。いや、しかも結構メンタルがめちゃめちゃきてたんで。ただね、そうだ、カナさんに見てほしい。そうですよね。そうですよね。そうだ。どうする？見てほしいものがあって、今回一回見てもらう？そこのまま。そうだそうだ。ごめんなさい。じゃあちょっと動画なんか動画見ていただきたい。どうした？ここでじゃあ急にみんな揃ってきてさ。いやごめんなさいごめんなさい。でもガチで仲いい人として見てたから。あ、はい。面白いなと思ってたけど。ちゃんと見たの。はい。そしたらなんか画質悪いな。なんか友達目線。ちゃんとその目線のこと言ってなかったの。めっちゃ。それは本当に本当に。まあこれは後で話そう。しっかり僕たちなりの考えというのもね、ちょっとあるんです。はい、一旦だから関西にちょっと見て、とりあえず見て。長くなってはならない動画が。ないない。そうですね。見ていい？はい。ちょっとこれですね。え？何？音量決めじゃん。音量じゃん。これですね。なんか外で。そうですね。これ撮影してる。来た来た。え？もしもし。え？もしもし。え？え？神田さん今もう行けてます？あ、マジっすか？じゃ、え？じゃあもうこっちもう。ちょっとすぐ準備して行きます。大丈夫です。あ、もう行きます。これ分かってる。なんだ？まず今、いや今なんかビデオ撮れなくて、もう音声で、はい、音声だけなんか繋げれるようにしたので、もうこのまま音声だけで大丈夫です、カンタさん。今めちゃめちゃ緊張してます。え？なんだ、なんかちょっと知ってるかも。そっちだけなの。ちょっと知ってるかも。撮ってもらえたら。そうですね。いや、もう俺の声だな。そうですね、多分。なんでそんな緊張してる。めっちゃ緊張してる。いや、怖いやろ。ずっと谷の横で待機してたんですよ。なんでもうまさか
で言いますと、飛んでるか飛んでないかだけ言いますと、あの飛んでないです。飛んでないよな飛んでないみたいだな今なんてライン来たんだっけ、かなさん。そのちょっと感動したわ本当に申し訳なくない、まずいよ。いや本当に申し訳ない。しかもさらに忙しすぎた時だし、そうマジだし、マジだよ、マジでマジ忙しい。でもお、でもでもお前、これはあの僕の案ではないんです。いやでも余兵だよそうですよ、ね、案とかじゃないよ。そうですよね、それ それはちょっと違う。俺は余兵に信用して言って。いやいや、一旦ちょっと言ってよ。本当にバンジーは行くつもりで行くよって報告したら、俺もその姿見たい、おー、ゆうきが言ってくれまして、え、でも俺も明日ぐらいに行くみたいな。カンタさんに言っちゃったよ、どうしようって言ったら、いや、じゃあ飛んだことにしようって言ったんですよ、こいつは。で、お前あ、ちょっとお前はないぞって言ってこれ動画で、お前、ふざけんなんで、マジ言ったけど、もう取り押しされてこうなりましたお前、やばいね、マジでお前、知らんで。まあ、飛んだ定義すればっていう話は、ちょっとさせてもらいました。でも、僕、その逆の立場だったら、いや、でもカンタさんに言われてるからとかだと思ったんですけど、一瞬で、もう動画も多分残ってます。一瞬で、それは名案！古い。だから本当その動画にもちゃんと残ってるんですけど、ちゃんと飛ぼうっていうのがあって、これ、このこれは、これは本当です。いや、これはマジです。いや、そういうことです。それはそうですね。やっぱ経験上やっぱ、はい。より怖くもなるし、あの本当に飛んだ時あんま伸びんとかその中でも飛びなさいね。いやマジで騙されたわ。いや俺マジで多分俺ずっとさ、なんかドキドキかけてたじゃん。はいはいはい。これ多分マジで一番引っかかりやすいね。そうなんすね。いや、俺なんかマジで使った方がいいよ。いや嬉しいと思いました。待ってくれてんじゃないのと思ったら、もうめっちゃ騙されてました俺だってさっきの上来る時とか、上のさ編集だって言ったやつ、はい、聞いてよ、よく飛んだんだぞ俺マジでさっき、ちょうどさっき言ってたの。ああでもなんか違ったんだよやったわ俺ら。慎太郎ってやつ、うん、見かけられたんですけど、はい、去年の冬かな、こたつ出してたのよ。こたつってさ、天板っていうのあるじゃん、いいね、はい、布団がみたいなのがあって、ね、天板みたいなのがあるじゃん。俺その天板盗まれてたのよ。え、1週間ぐらい。こたつの木の丸いやつなくなってたんだけど、編集したの。なんか打ちづらいなとはずっと思ってた。おすすめよ。マジで画面のですね、仕掛けられる動画がおすすめだ。おすすめはなんかやってほしいの。え、チャレンジ、これはマジでやりますいつでもいい。このじゃあいいで、なくなってるって思ったら俺連絡する。あ、取っただろ。なるほど。あ、すげえ真剣勝負。大成功でした。それは嬉しい。ごめんなさいでした。いや全然。はい。これでマジで飛べない。
間違いないかもしれな い, 間違 い, ないそれが結構やばいかもね。マジで止めないはないよ多分ジェットコースターはいけます。でもそれはもうその時でちょっとそうだね、どうにかバンジーっていう形で行ってみます。まあ俺は完全に今回引っかかったからまたやってねってまさかの展開だけ。あ、そういうオチになったんだ今日。そのやられたなんか盗んでねっていう感じの。やめば。感染するかもしれない。気をつけて。感染するかも。結構かかるここできます。ゆぶきさんが暗いんで。ちょっともう怖いからお前の近くで大きめの行動するの。なんで俺やっちゃったのと思った。俺が被害者なのに。どこにぶつけりゃいいんだよ。臭いみたいになっちゃってる。8月臭いね。なんだ